クロージングとは自分の考えを述べること。嬉しいですね本当に私もド M なんですけど、なんか S っ気が入ってきちゃって、本当にねびっくりしてる人の顔を見ると嬉しいんですよ。今日ですね、いっぱいちょっと話したいことあるんですけど、なぜこの会を作ったか。私がですね、1年前にこの埼玉ウィークシティって埼玉みその純理に法人会を築きました。7月18日です。発足して1年が経ちました。こんな思いで作りました。私は若い人たちに純粋倫理っていうものをつなげていきたいんです。ただその思いです。なんでかっていうと、私が作りたいって言ったことを一回もそんなのできないよって言わなかった人がいるんです。重鎮です。誰でしょうか。内田さん。内田会長、前会長です。埼玉県の前会長がね、もう一回でもそれやめときなとかって言ったら私はいなかったと思います。でもね、全部全て承認してくれました。だから見事に立ち上がったんです。はい、私は内田会長みたいな大人になりたいです。でも何かやろうとした時に目をつぶさない大人いませんよね。みんなね、頑張れよ、そんなのできないよとか、なんか心配事言っちゃうんですけど、全てできる、絶対できるって言ってくれたのが内田会長なんです。だから内田会長のような大人になるんです。そういう若者をどんどん輩出していきます。おやばいねだから内田会長がですね、いつも言います。目ん玉が黒いうちに目標2020年315、これ私の名前です。ミーコのね、承認仲間で集めていきます。で、皆さんもここの倫理法人会を知ったキューピッドの人がいると思うんです。教えてくれた人、誰ですか。なんかね、勝手にね、Facebook 見てきちゃった人もいるんですけど多分どなたかに誘われて行ってみようよって言って来たんじゃないかなって思うんです。今日嬉しいことに私のお母さん来てます。嬉しいです。この被害者の会を作った海の倫理のです。倫理の春日部倫理法人会を私に誘ってくれたのは三田さんです。嬉しいですね。ありがとうございます。はい、こんなね、被害者の会を作ると思ってなかったと思うんですけど、はい、でも本当皆さんのこのつないでくれた人の思い、ちょっと思い出してください。どんな思いでね、ここに誘ったか。多分人を連れてくるとかって度胸いるんですよね。なんかこう思われたらどうしようとか。だけどやっぱりいいものだから伝えていきたいんですよね。皆さんもどんどんもう法人会の人は伝えてください。ここに連れてきてください。日曜日暇な人いっぱいいますから、よろしくお願いしますね。はい、それで、じゃあ最後に、はい、いつものこの格言をね読んでもらってます。私の大好きな先生の言葉を今日借りてます。見えますか。はい、3、はい。クロージングとは自分の考えを述べること。そうだ、はい、そうだ。どんな商売でもクロージングあると思うんですよ。最後の一押し。これっていうのは買ってくださいじゃないですよね。自分の思いを伝えることで伝わって価値と交換になります。クロージングとは自分の考えを述べること。しげちゃん、はい、この会に入会するととっても幸せになります。私が保証します。間違いないはい、以上私のクロージングでした。はい、今日も一日楽しく元気に参りましょう。先生、楽しみにしております。よろしくお願いします。はい。皆さんおはようございます。急遽会員スピーチをすることになりました内部です。会員スピーチは体験発表なんですよね。倫理体験のやりません。僕やりません。ですね、うちがやらなくちゃいけないことをですねお伝えしたいと思います。
うちがやらなくちゃいけないこと、違います、倫理法人会の皆さんがやらなくちゃいけないことなんですけども、これです。普及って何かって言ったら、あまねく及ぼす。何をかって言ったら、純粋倫理を、たくさんの方に伝えていく役割があります。それを普及と言います。普及っていうのは会員数を増やすことではありません。普及というのは倫理法人会に入会していただいて、そして倫理指導を受けて実践をして、その人が幸せになって笑顔を見ることを普及と言います。倫理法人会どんな会がいいかっていうふうな議論になるんですけども、例えば、会員数が多い会がいいとか、モーニングセミナー出席者数が多いところがいい会などと言いますけども、一番いい会っていうのは倫理体験が出てる会が一番いい会なんです。ですからうちは、倫理体験全員出します。なので何をやるかって言ったら、まず倫理指導を強制的に受けていただきます。そして、倫理指導、倫理体験を出してもらう、実践をして倫理体験をしてもらいます。それがウィングです。で、うちはですね、50社で立ち上がったんです。まず50社で立ち上がって50です。そこから33まで落ちました、去年の10月。そして今年の4月に63までいったんです。半年で30社入れたんですよね。で今ちょっと減って50いくつぐらいになってるんですけども、100社やらなくちゃいけない、そのいつまででしたっけ。今年中にやる。3ヶ月で100社やります。クロージングですね。じゃあ100社どうやってやっていくかっていうお話をしたいと思います。うちには役員8人いるんですよね。でうちのモーニングセミナーに参加してその場で、入会していく率、コンバージョン転換率は 65% なんですよ。だから今日しげちゃんね入会してる65%クロージング率が 65% なんですよ。で今50何社なんで100にしなくちゃいけないってことは大体50ぐらい入れなくちゃいけないんですよ。52にします。なんでかって言ったらここで出てるから80人モーニングセミナーに来れば52人入会するんですよ。そしたら100社行くんですよね。でうちの役員は8人いるんで、8人が、8人が10人連れてくれば80人なんですけど、それをやったら、疲弊しますんでね。そして他の方たちもやっぱ協力していただきたいので、うちはこんな風にやっていきます。まずなんだっけ、役員の方が4人連れてきていただけます。4人ゲストさん4人ですよ。4人簡単じゃないですか。そして、あとは幹事の方、そして会員の方、これ役員、これ幹事で、会員の方にお願いして3人連れてきてくださいと。3人したらこれ10人じゃないですか。ですよね。でこの役員の方がこの幹事と会員の方を、ちょっとお願いして、なんですかね、管理って言葉はあんま好きじゃないんですけど、やっていただくために、チェックするってことです。かける8人なので80人きますよね。そしたら入転換率 65% なんで可能ですよね。これ難しくなくないですか、これ会長。余裕ですね。でこれを幹事の方、役員の方にやっていただくということです。絶対100社やりますんでね、絶対目標にしていきましょう。そして若年層の死亡の原因って何だか分かりますか。自殺ですよね。自殺ですよね。それをほっといていいんですか、会長。いいんですか、ほっといて。ヒロポン、ぐんちさん、ももちゃん、あやかちゃん、その人たちに倫理法人会に入ったら自殺しないですよね。なぜかって言ったら、その人たちはもう行き場がない、自分に対して絶望してるから自殺するんです。それを倫理法人会に入れば防ぐことができる。僕たちの役割はこの純粋倫理を若い人たちにつなげていく役割があります。普及に対して 20% ぐらいしかまだ力出してないですよね。出していきましょうよ、本気で 100% やっていきましょう。そしたら良くなるんですよ。
普及って何がいいかって言ったら、ちょっともうちょっと森川さんね。どうぞ。普及って何がいいかって言ったら、まず自分たちが良くなるんですよ。僕たちが良くなるんですよ。なぜかって言ったら、プレゼンテーション&クロージング能力がつくっていうことじゃないですか。それ現場でやったらどうですか。うまくいきますよね。集客して、そして制約できるってことですから。そして入会していただいても良くなるんですよ。なぜかって言ったら、ここで実践をして、良くなっていくからですよね。良くなっていく、幸せになっていくからですよね。そしてその人たちが増えたらどうですか。地域に倫理保持会の人って毎朝「おはようございます」とか言うんですよ、朝からそしてゴミ拾うんですよ。でタバコのポイ捨てとかしかないんです。信号をみんな待ってるんですよ。もちろんタバコも吸わなくなるんですよ。知ってます？ヒロコ、ね、そんな人が地域に増えてたらどうですか。日本良くなりますよね。それが日本創生です。僕たちの役割やっていきましょう。以上です。はい。皆さんおはようございます。ご紹介預かりましてゲゲンでございます。本日は、25回目の講話となりましてですね、本当に皆さんのおかげでこうやって講話させていただくのは幸せだなと思っております。ちょっとごめんなさい。で今、内海さんから本当に元気をお話しいただいて、残り時間が30分ぐらいあります。すいません長い歴史の話をしようと思ったんですけれども、全然大丈夫です。はい、全力回していきたいなと思っておりますので、どうぞよろしくお願いします。今彩香さんにお願いさせてもらったの僕の講師のチラシとかあと配らせていただいてですね。一番最後にするのがはい、それではですね、講話させていただきたいなと思います。まず自己紹介ちょっと簡単にさせていただきたいなと思います。これ僕のラブラブファミリーということで、家族4人で暮らさせてもらってます。長男が今9歳になりまして、これちょっと前年なんですけれども、9歳になりまして、小学4年生、6歳、年長さん、僕43歳で、奥さんは子供たちに43歳なので奥さんは大体同じぐらいのはずなんですけれども、子供たちには28歳って言って嘘つきが泥棒の始まりって言うんですけども、大丈夫かなと思いながらちょっと今まで言ってるんで、一回子供たちも嘘だろうって言ってるんですけれども、そんな感じで暮らさせてもらってます。で、最近ですね、ちょっとプチ自慢をちょっと1、2個させてもらいたいなと思うんですけれども、ちょっとテレビに出ましてですね、ちょびっとだけなんですけど、テレビに出まして、ちょっとそれをちょっとたった10秒の一瞬です。ちょっとご覧いただきたいな。これ僕。絶対水か。はい。一瞬で出たのかなみたいな、銀座をちょっと歩いていたら声かけてもらってなんかインタビュー受けたみたいな、そんな感じでございます。で、続いてプチ自慢2、空中逆上がりって終わります。年長ができるようになりますよね。年長次男なかなかいい動きするんで。はい、ニコ。ありがとうございます。うちの家族誰もこれできないんですけれども、次男が急にできるようになってびっくりしております。で、最後プチ自慢3ということで自慢のプレイすみません。昨日うちの子供がですね、長男がリレーの選手に選ばれて運動会で、それでちょっと活躍をしたので、これも一瞬で。これで一番外側にいるんですけれども、こいつですね。こいつが行ってこの一番外に止まった。なぜいいところで、まあこんな感じです。はい、ありがとうございます。こんな感じ
でですね、頑張ってるというか、こんな感じで読みにくらさせてもらってます。あ、また。はい、で、自分自身どんな仕事をするかというと、一言で言うと研修講師なんですよね。で、今度安倍さんのところでご縁いただいて、研修させてやっていくということで、そもそも倫理ってお互い知らなかったんですよね。でもちょっとフェイスブックでつながったら、お互い倫理やってるんだって話で、ちょっと話が早いですよね。はい、つながってもらって嬉しいなと思っております。で、自分がですね、今講義実績がだいぶ増えてきまして、で、その中でですね、いろんな気づきがあったので、その倫理体験というか、それをちょっと今日は兄さんお話しさせてもらいたいなと思っております。まずですね、研修やり始めて僕10年ぐらい経つんですけれども、10年間でですね、こういったこと、本当ありがたいことに結構というか言われるんですよ。一番良かったとか、最高だったって話を言われるんですけれども、でも研修やってみてすごい感じるのは、研修って結構打ち上げ花火になりがちなんですよね。すごく盛り上がるんですけれども、その後にバーンと盛り上がるんですけど、だんだん下がっちゃって、1ヶ月後にはなんか普通みたいな、変わってないみたいなところが結構あって、で、研修って結構こちらとしては命使うんですよ。もちろん命使うし、皆さんに変わっていただきたいってやるんですけれども、研修は意味がないっていう場合が結構多いなと思いまして、で、どうすればいいんだろうっていうタイミングで、いろいろもやもやするタイミングで、実は倫理であったんですよね。で、これ自分史っていうことで、よく自分の研修でも書いてもらったりするんですけども、自分自身も来ました。この10年間会社を起こして、これ生まれてからの歴史を書いてるんですけれども、この10年間特に何があったのかなと、なんでこうなってるのかなといろいろ分析したんですよ。で、その研究結果2つ、なんで変わらなかったのか、なんで会社が変わらないのか、人が変わらないのか、それを研究したんですけど、単純な話で2点なんですよね。まず僕自身がその研修することが目的になっちゃったんですよ。いや、一言で言うと、最初の頃っていうのは会社立ち上げた当初っていうのはすごくお金面とかで相当苦労してしまうので、仕事を取ってくるので精一杯なんですよね。だから仕事を取らせていただいて、だから研修することで、研修せっかくさせていただくんだったら自己満足度を高めようということで、皆さんに盛り上がってもらうこと、これが最大の目的になっているので、でもね、変わってもらうっていうことに対して僕が全力の目標にしてなかったんだなと1点目で、2点目がこれ、単位の中で導入したってこと分かりますかね。これ何かっていうと、助成金があるんですよね。研修をすると出る助成金っていうのがあって、だから研修は例えば100万かかりますって言っても100万ぐらい出る助成金っていうのがあるんですよ。で、それを組み合わせて僕が販売して、だから僕のクロージングっていうのがこういうところに、さっきのクロージングは愛であるとかね、クロージングは自分の思いを伝えるっていうよりむしろ自分のお金を伝えてたんですよね。ただだからどうですかね、そんな言い方をしてたんですよ。だから結局どちらも本気じゃなくって会社を変えようなんて誰も思ってない。僕自身も多分本気で思ってないし、お客さんもそれを思ってないんで、それだったら結果が出ないよねっていうところに思いが至ったんですよね。でなんですよ。で、倫理を出会わせていただいて、でこれでどうすりゃいいんだろうって言った時に、ちょうどね、今日の章なんですけれども、第12章、社が特前なんですよね。これ書いてるのが、自分の天職が何か、志は何か、使命は何かって書いてるんですよ。俺そもそも何のためにこの仕事してんのかなっていうところをちょっと深く考えたんですよね。すると、僕やっぱこの子供たちなんですよね。どうせ僕先に死ぬんで、どうせ僕この子たちから見たら先に死ぬんで、であればこの子たちにせっかくこの生まれたこの美しい国、2568年続いているというこの国を残してあげたいなと。今天変地異とかいろんな問題ありますけれども、なんとか残してあげたいなと、そんなに思ってまして、そのために自分自身はいい会社づくり、いい会社が増えれば当然いい人が増えていって、いい人が増えればいい家族が増えていって、いい家族が増えたらいい日本になるってもう当たり前の話なんで、これを絶対にやりきんないなというところに思いが至りまして、今そんな思いで仕事させてもらってます。で、じゃあどんなふうにいい会社を作るのかって話なんですけれども、まずこれマザー・テレサの言葉なんですけど、考え方に思考に気をつけると、思考に気をつけたら言葉が変わって、行動が変わって、習慣変わって、性格変わって、運命変わる。まず考え方から変えなさいって話、そうおっしゃってるんで、じゃあ自分自身もこれかなということで、
会社にこれをちょっと入れ込みたいなということで、今これずっとやってるんですよね。まず考え方変えましょうと。それがだんだん行動になり、行動の積み重ねが習慣になり、習慣をみんなでやれば社風なんですよ。いい習慣、本当倫理の朝礼とか挨拶とか、ああいったものをみんなでやれば必ずいい習慣なんですよ。で、いい習慣、いい社風になれば社風通りに人は育つんで、いい社風になれば早いですよね。みんなが挨拶するような社風になれば当然やっぱり苦労しになって当然になるし、だから社風が良くなって当然結果が出ると。だからその第一歩なんですよね。第一歩、共通体験っているなと思ってるんですよ。考え方変えろ、思考変えろって言ったって、僕らって43年間生きてきてるんで、43年間凝り固まった考え方変えるのって難しいと思うんですよね。なので共通体験だなと思ってます。みんなで何かを一緒にする。で、大事なのが僕は朝礼とか、ただごエース、整理整頓清掃、清潔つけとか、それは当たり前のことの実践。これをみんなでやることによってやっぱり気持ちいいとかね、人の役に立つっていうのはこういうことなんだっていう気づきがあって、考え方が変わってきて行動になり、社会になり、結果が出る、この流れですね。この流れを作りたいなということで今ずっと研修させてもらっています。ちょっと僕の、研修話がちょっと長いですけれども、でおかげさまでですね、そういうふうに変えてきたらやっぱり変わるんですよね。自分の考え方変えてきたら変わるということで、いい会社さんにも増えてきてるなと。僕はちょっと皆さんにレジュメをお配りさせて、プロフィールをお配りさせてもらってますけれども、自分今一番多いのがですね、福祉関係、保育園、幼稚関係、あとサービス業関係の研修が多いんですけれども、だいぶ会社が変わってきたということで、この業界って離職率が高かったりとか、あと人が来ないですね。うちの会社そうですよね。もう人が来ないですよね。来ないって言われてるんですけれども、今やっぱり人が辞めなくなってきて、人が来る施設、人が来る会社って作るお手伝いができ始めてるのかなということで、すごく嬉しいなと思っています。で、会社さんからも非常に喜んでもらって、素晴らしい理念ができたので、あとはそれを実践するだけだとおっしゃっていて、で実際こうやってこの会社さんちょっとこれ赤字だったんですけど V 字回復するとかね、理念作って方向性一致させてみんなが当たり前のことを実践するってだけなんですけれども、それだけで会社が変わってきたとか、人が 17% ぐらい、年間 17% ぐらい辞めている会社さんがどんどん人が辞めなくなってきて、今じゃ全然辞めないので人手不足感なく仕事ができているみたいな、そんな話を聞くようになってきて、相当、いい結果が、出せるようになってきたなと思っています。で翻って考えてみると、ここからちょっと歴史の話させていただくと、翻って考えてみると、今のこの国っていうのは、国内期っていう言い方してもいいのかもしれないなっていうぐらいちょっとピンチなことっていっぱいあるんじゃないかなと。で代表的な事例を4つを出したいなと思ってます。まず1点目がですね、これ天変地異なんですよ。これ皆さんにも実感されて思いますけれども、東日本大震災ぐらいから何か波動が変わってきた感じがしてるんだよね。それも日本人が一つになり始めてる感じもするんですけれども、でもこの間の西日本豪雨があって、北海道に地震があってタンカーが突っ込んでいる、台風もものすごいのが来ているという状況なので、気候変わりましたよね。亜熱帯性気候っていう気候がこの国だっていう僕は習ってきたんですけど、熱帯性っていうものに近いんじゃないかな。だから台風がもちろん来てるのかなと思いますけれども、とにかく、環境汚染を私たちがしているから、環境悪化をしているから、その見返りで何かすごいものが来るんじゃないかなっていうふうな考え方もできるんじゃないかなと思って、それが1点目。で、2点目なんですけれども、地政学的なリスクってやっぱりありますよね。この国が置かれている環境、大国に囲まれているとすごく思うんですよ。昔から日本はロシアの南下の脅威から何とか国を守りたいということで、この国が立ち上がったという経緯があると思うんですけれども、ロシアがあって、中国どんどん強大化していると。今、アメリカさんがどっちかというと手を引こうとしている。で、本当に手引いちゃったら、もう沖縄の地図って、中国の地図見ると、沖縄ってもう、あたかも領土みたいになってますよね。色がもう中国色に塗られちゃっているみたいなことになっているんで、これから日本油断というか、普通にやってると何か変なきな臭いものに巻き込まれる可能性あるんじゃないかなと見ているね。で、3点目はですね、少子高齢化、人口激減ということで、今少子高齢化とずっと言われてますけれども、これからどんどん少子高齢化っていうむしろ確かになってますよね。
人がどんどん亡くなっていくということで、亡くなっていくと当然人口減っていくということで、2100年で5000万人ぐらい人口半分になるって話は聞いたことある方多いと思うんですけれども、それをどんどん積み重ねていくと、合計特殊出生率 1.4 人で積み重ねていくと、3000年、西暦3000年でなんと1000人ぐらいになっちゃうと、1000人になっちゃうということには計算上なるんですね、1.4をずっとやると。なので、このままここまでいくとは思いませんけれども、でも何か歯止めをかけないと、何かちゃんと政策を打たないと、どんどん人口が減る、イコール国力が減るってことなんで、日本の国力、世界での存在価値というものが減っていくんじゃないかな、これ3点目。で、4点目が、経済のリスク。景気がこれからどんどん悪化するんじゃないかな、消費税があって、働き方改革があって、オリンピック投資が終焉するっていうのがあって、3つあるから、これから、景気悪化とか財政破綻、これ今1000兆を超えてますよね、国の借金が。っていう問題があったりするんで、なので、これから4つの問題があるなと起きると、天変地異、地政学、人口激減、財政破綻、この4つのリスクがあると思ってるんですけれども、じゃあこれをね、その日本、この国をなんとか時代につないでいくために、国家100年の体系って必要だと思うんですよ。この国をどういうふうにハンドリングしていくのか、1年後、2年後、3年後じゃなくて、5年後、10年後、20年後、30年後、そして100年後、どういう国にしていくのか、これをみんなで考える必要があると思ってるんですけれども、それをみんなで会議する場所が国会ですよね。その国会がじゃあどうなってるかっていうと、楽しいぐらいに盛りかけ問題盛りかけもいいんだけど、確かに問題だから、でもそればっかりなのかなって話で、それよりももっともっといっぱい話したいこと、話すべきことがあると思うんですけれども、なんか話せていない、なんか対立の構造が生まれる、そういう話をしよう、経済の話しようって言ってもなかなか、いや、盛りかけはどうなってるのみたいな話になってくるんで、なんか対立の構造がうまくいかないっていうのがあるんで、下手をすると、日本っていう国が一番誇るべき点っていうのは、この世界で最も古いってことだと思うんですよ。王朝が断絶していない。中国4000年の歴史って言いますけれども、本当は中国73年ですよね。戦後にできてるんで。それが2678年続いてる。神話かもしれませんけれども、少なくとも2000年続いてるっていうのは、これ考古学的に言われることなんで。なので、この国が下手したら、どんどん元気なくなっていくと、ミーコちゃんがこれからね、どんどん普及をしていかないと、日本はどんどん元気なくなっちゃって、やばいよ、日本創生できないよみたいな状況になりかねないんじゃないかな。だから僕は倫理が大事だし、歴史が大事だと思ってるんで、その話を今日したいなと思っています。で、そもそもこの国の成り立ち、皆さんの細かい位置のレジュメのところに書かせてもらってるんですけれども、神武天皇、第一代天皇である神武天皇が国是としてこの国はこのために作ったこの国の理念ですわ。これから使命、志、何かっていうと、発行一憂であると。で、発行一憂っていう言葉は、僕が聞いたことあるのは、戦時中で言われた、なんか戦争を美化するような、頑張れ日本みたいなところ、頑張るじゃないな、お前ら、ねれみたいなところあるっていう言葉で聞いていたんですけれども、実際に言葉の意味を紐解くと、ものすごいまともな言葉で、八甲っていうのはこの八方、四方八方と言ってるでしょうか、八方に広がるですね。一つの家って意味があって、四方八方に広がっていく、もう全世界の方々があたかも一つの家に住むように仲良く暮らしておる。愛はなんですよね。愛は仲良く暮らしようと、それこそこの国の使命らしい、それこそ、人類平和への道というか、私たち使命なんじゃないかなということで、神武天皇言われたということで、なので歴史に基づくなんかあんまり残虐なことってしないですよね、この国の方々って。他の国って王朝断絶するときって、もう本当、前王朝の方々は、一族同等、皆信者をしますけれども、そこまでやんない感じなんですよ、この国の歴史を勉強すると。なので、非常に仲良くということでやってらっしゃるんじゃないかなと思っています。で、そんな中でですね、ここから歴史の詳しい話なんですけれども、これちょっとレジュメに書いてるので、ちょっとダイジェストでそちらを読んでいただいて、これ僕、純客観的にこの国を見ると、こういう歴史なんじゃないかな、特にこの近代史がこうなってるんじゃないかなと思ってるんですけれども、いろんな見方があるんで、
反応する方もいらっしゃるかもしれませんけれども、倫理だと大体反応されないのでたまに研修でやると怒られる時ってあるんですよね。大体右っぽい話はいらないって言われたりして、それでなんか出入り禁止になっちゃった会社さんが2社ぐらいあるんですけどすいませんそれあるんですけれども、それに関してもらってます。結果で見ているつもりです。でその中で一番言いたいのがですね、実はなんで戦争になったのかっていうことと、その後どんなふうに戦ったのかっていうところをちょっと簡単にしたいんですけれども、要は明治維新っていうものがあって、そこでようやく国を開いたんですよね。で富国強兵だって言って何もなかった国がですね、侍しかいなかった農民しかいなかった国が急に国を立ち上げて近代国家を仲間入りして、たった75年で世界を敵に回しての大戦争というものをしちゃったんですよ。いろんな経緯があって、やりたかった戦争で僕全くないと思ってるんですけれども、いろいろあったので旧ソ連邦を噛むっていう形でいったんじゃないかなと僕は思っています。国力でいうと20対1ぐらい、もう全然勝てる見込みはないんですよ。でもこのまま座して女子供たちが殺されるのを見るんであれば、俺ら立ち上がろうぜって言ってやってくださったのはこの戦争なんじゃないかなと僕は思っています。でもそんな中で負けるんですよ。最後負けるんですけど、負け方が結構壮絶で、諸外国が見たらもう全然惨敗するだろうと思っていたものが壮絶な負け方をして相当強かったんですよね、日本が。なので日本が強すぎたので、最後は原爆を投下して、そしてこれ、GHQ の政策がすごいなと、改めてこれ勉強するとすごいなと思っています。WGIP って言うんですけれども、とにかくこの戦争は悪かったんだよと言いつけるということで、東京裁判っていうのもこれ事後法で断罪されてるとかいろいろあるんですけれども、一番大きかったのは教育改革、教育で、歴史の勉強はあまりしなくなってしまった、私たちの先人は素晴らしい人だったんだよと何も教えになってきて、とにかくもう個人主義、快楽主義に陥るような文化制約されてしまったっていうのがあって、なので国家100年の体系だとか言うと、それに対して反応する人って関数できて議論にならないんですよね。それが今の国があるのかなと思っています。で、民族滅亡の三原則っていうのがあって、理想を失って全ての価値を物に捉えて、この価値を見失って自分の歴史を忘れる。神話とか僕知らないじゃないですか。僕だって学校で教えてもらってないし、古事記とか読んだことないですよね、多くの方が。知らないんですよ。でもこれ教えてもらってないから僕しょうがないと思うんですけども、そんな国他の国ではないんですよね。俺らの国はこんな国だから、だから誇らしいから、だから頑張ろうぜっていうふうにどの学校でも教えるんですけれども、この国はそういうの全く教えずに、卑弥呼さんがいてとかね、あんまり興味ないみたいな感じで言っちゃう感じなのでちゃんと教えたいなと思ってるんで、なのでこれからどうすればいいかって話なんですけれども、僕はねやっぱりいろいろ答えってあると思うんですよ。これからどうすればいいかいろいろ答えあると思うんですけれども、まず人は鏡だから自分からと思ってるんですよね。自分を変えようと。人を変える前に、人様を変えるなんておこがましいこと言う前に、まず自分だな。自分変えれば結果人は変わるんで、まず自分変えようってすごく思ってます。で、自分を変えるためにはこの2点だと思ってます。志と終身、何で身を治めるかっていうことと、何のために生きるのか、この2点じゃないかなと。この命何のために燃やすのかっていうことと、そして何で身を治めるのか、この2点がしっかりしていれば必ず人は変わると思ってますので、この2点なんですよ。で、この2点なんですけれども、じゃあ終身の部分については、じゃあ戦前どんな教えをしてたかっていうと、いろいろやってるんですよ。いろいろやってるんですけれども、やっぱり論語がベースになっている教育直後で戦前はずっとやったんじゃないかな。で、教育直後っていうのもいろいろ難しいことが書いてるんですけれども、シンプルに捉えると12個徳目があって、その12個の徳目、親に孝養を尽くせとか、兄弟姉妹は仲良くせえとか、夫婦は仲むずしようとか、当たり前のことが書いてるんですよね。当たり前のことであって、結局これ言いたいの何が言いたいかっていうと、名誉愛は気取らなんですよ。倫理的に見ると本当にそう、これ名誉だし、明朗だし、愛話だし、気取らしということを書いてるんで、本当これだけを実践すればいいですよねというふうにしか捉えられないんですよ。で、じゃあ僕が教育直後の復活だ、よしやるぞとか言うと、
絶対に右翼だと思われるんですよ絶対に右翼だと思うんですよ。こいつはなんか危ないみたいな思われるんで、じゃあどうすればいいんだろうと思った時にもうこれしかないと思ってます。もう結局しおりですよ。しおりをちゃんと読み込んで実践をしていく、いかに実践していく。明朗愛は軌道で自分自身が生きる、人を操作するんじゃなくて自分自身はそれで生きる、もうそれしかないんじゃないかな。まずそれを自分自身が実践するから、だからもう勝手に普及ができちゃう、そんな世界に行くんじゃないかな、そんなのに強く思っています。はい、ではですね、最後にちょっと時間伸びちゃって恐縮なんですけれども、最後に、このですね、先人の思い、時間がありますかね。安心してこのビデオだけちょっと見ていただきたいので、ちょっとね、さっき切れちゃったので。これちょっとライト微妙に消えます。どんな思いで国を残してくださったのかっていうのが10分間に素晴らしくまとまっているので、それをご覧いただいて一言言って終えていきたいなと思います。君の瞳に映る私は何色ですか。赤くかき望むの渡そう日の光を。
関して僕は知らなかったんですよ。本当に28歳の時かな、チラに行ったんですよね。結婚基地からチラに行かせてもらって、こういった話をしていて、大感動しちゃって、自分がこうやって命を持っているっていうことは、こういった方々がいてくださったからなんですよ。かっこよすぎて、自分の愛する人のために自分の命を落としていくっていう言い方がかっこよすぎて、自分自身もじゃあ何ができるんだろうっていうのは、そこからもずっと模索させてもらって、倫に出会わせてやられて、これだっていうの自分の中で確信を持って、この活動は本当に絶対にこれからこの国が本当に創生していくんであれば、この活動は絶対に大事だなということを自分にすごく思っています。なので、もう本当ね、GHQ の呪縛とかもいいんで、もう本当にね、正しいことは正しいって言えるような感じに皆さんと一緒に本当にしていきたいな。気を使わずに、倫理っていうだけでたまに気使う時ってあるじゃないですか。なんか倫理っていうだけでちょっとなんか倫理ねみたいな思う人って中にいたりするから、もういい、もう絶対にいい活動だから、もう本当にこれを皆さんと一緒にまず実践して、僕らが輝いていくから、どんどん影響力増していって、どんどん素敵な人を増やしていく、そんなことしていきたいなと思っています。本当に自分自身、この国を絶対残していきたいなと思ってますので、自分自身はいい会社作り、これを全力でやっていきたいと思ってますので、安倍さんのところでぜひ来月よろしくお願いします。頑張りたいなと思っております。そして目標としてはですね、栃木でもお話したいなと思いますので、もしよかったら埼玉全段階でっていう目標をさせてもらってまして、今25回話してるんですけれども、南地区が多いんですよね、朝霞なので。もしよかったら鴻巣とか、もしよかったらまた段階でお話しさせてもらえば嬉しいなとそのように思っております。本日はお忙しい中お時間いただいて聞いていただきまして、どうもありがとうございました。